はい、どうもこんにちは。またお昼を作っていきたいなと思っております。髪伸びたかな。まあまあでも2月3日にねまた美容院が入ってるんで、その時までにまたカットして色もまた入れ直そうかなと思って、何色にしようかな今迷い中です。うん、赤なかなかね抜けづらかったんで、また赤でもいいかなとか、まあいろいろ考えてます。ということでお昼はね、今日はキムチチャーハン、五目キムチチャーハンにしようかなと思ってるんですよね。まあ簡単ですからね、チャーハンって炒めるだけなんで。で、冷蔵庫の残り物をバッと入れて、まあご飯というよりも完全におかずみたいな感じですかね、にしようかなと思っているんで、ぜひ見ていってください。こんな感じです。どうぞ。あ、そう、今日ね、チャーハン作ろうかなと思って、五目チャーハンなんですけど、五目どころじゃない具だくさんにしようかなと思ってるんですよ。前僕好きなね、ドラマでね、テレ東でやってたね、千と酒ってやつかな。それで言ってたのが、味の濃いチャーハンはつまみになるって言ってたんで、ちょっと、もう、チャーハンはね、時間との勝負なんで、一応、もう最初に具材消化します。これ入れます。ご飯と別に、まあ冷蔵庫のもの全部、いろんなものを探して入れたんですけど、ハムでしょ?チャーシューでしょ?自家製チャーシューでしょ?メンマでしょ?かまぼこ、エビ、タコ、ネギ、そして、ジャコ、からし高菜、高菜漬けですね。で、これはね、あれですよ、天かすです。ここら辺を入れていこうかなと思います。それで、もちろんプラスキムチとかね、いろいろ入れるんですけど、まあ、とりあえず入れますよ。まず火をつけて温めます。じゃあ、油ね、油入れます。卵。で、ご飯入れますね。で、まず、普通にチャーハンの感じでこう卵とご飯を一緒に炒めます。こんな感じで炒めたら、そこにさっきの具材を一気に投入します。うわ、炒めて、そしてプラス今日はこの牛角キムチをね投入します。こんな感じで量多くなりそうなんですけど、まあ、これをこう炒めていきます。ひたすら。ご飯一発分なんですけど、めちゃくちゃあれですね。量が半端なく多くなっちゃってますね。やばいな。こうやってね、鍋をね、振り続けるんですよ、ひたすら。まあ味付けはシンプルにお醤油を香り付けで真ん中に垂らします。もうねすでに相当な味はついてるはずなんでですね、とね胡椒入れます。レタスとトマトですね。こんな感じで、はい、できました。五目キムチチャーハンです。これを盛り付けていきます。はい、どうもこんにちは。これはね、ミキアセですね。上白石萌音の誕生日を祝福、モネヤン誕生日を見る。昨日ね、モネちゃんの誕生日だったんですよ。僕もね、まあ少し前からモネちゃん誕生日祭り的なね感じで動画を上げ続けてましたけど、お笑いコンビミキの亜生が27日、自身のインスタグラムを更新、TBS 系火曜ドラマ、オーマイボス、声はベースさせて、共演中である女優の上白石萌音が同日誕生日を迎えたことを祝福したと。亜生は、ナミちゃんが来てくれたから撮りましたと、上白石を役名で呼び、作中に登場するベンチの写真の前で仲むつまじげなツーショットを公開と。そしてみんなでお祝いや、モネやん誕生日おめでとうと、同日23歳の誕生日を迎えた上白石萌音を祝福したと。今回のツーショットは、亜生やん、モネやん、モネちゃん誕生日と、笑顔最高と、視聴者から多くのコメントが寄せられたとの。なんか昨日はでもせっかくら休みだったんですかね。なんか始まってんなと思って途中から見たんですけど、姿が見えなかった。でもコメントで今日せっかくらモネちゃん休んでますっていうのが見えたんで、忙しいのか、なぁと。まああれは録画でしょうから、あれですけど、ね、体調とか気をつけてほしいなと思いますよね。すごく忙しいんじゃないですか。ボス恋もそうだし、タイガもね、そろそろじゃないですか。
で、ああやってバラエティもあるわけだから大変ですよね。まあでも本当に23歳は充実したね、23歳になってほしいですよね。モネちゃんがね、誕生日を迎えたってことはね、次はタケルくんですかね。タケルくんは3月21でしたね、確かね。多分ね、僕ね、タケモネのね、占いじゃない、タケモネの動画を出し始めた頃、モネちゃんの誕生日の時はまだそんなにタケモネ盛り上がってなかったの、去年のね、22歳のモネちゃんの誕生日の時はまだそこまでモネちゃん、タケモネが盛り上がってなかったので、僕はその誕生日とか意識してなかったんですけど、盛り上がってタケモネの動画、タケモネ占いみたいなのやった後に確かタケルくんの誕生日が来たのでかな、なんかわかんない、そこら辺ちょっと僕記憶が今曖昧になってるけど、でももうそろそろというか3月次のタケルくん誕生日の時に何を歌おうかななんて今ずっと考えながらねやってる最中なんですよ。すいません、また多分自分のわがままで何かしらまた今度はタケルくん誕生日祭りみたいなのをやっちゃうのかもしれませんが、その時はよろしくお願いします。ということで、ではでは。いやマジか、雪ですよ、雪降ってきましたよ、こんな感じで参りましたね。くわーマジか、すごい雪が、今年初の雪ですかね。今年、まあ、今年始まったばっかですけど、めちゃくちゃ寒いなと思ったら雪ですわ。ですよ、やばいですよ。すごい降ってます。すごい降ってますよ。あ、今日はもう散歩できないな。すごい雪だ。やばい。寒い。もう入ります。いろんな部分が行きます。うん、うまい。